系と総売りっていうのがあります。あ、もう全然違うんです、はい、小系と総売り。あのさっき初回の時でちょっと喋ったんですけど、第1話見てください。30% とか 20% とか 45% とか、はい、サックスっていうサービス料の話が入ったお金が総売りです。そうです。だから100万円のタックス 30% だったら130万円が総売り。しかもお支払いする金額も載ってるのは小計なんですよ。だから例えば5万のシャンパンだとしても払うときは7万とか8万なわけなんですよ。だからちょっと違うんですね、意外と。だから気をつけてください、本当に。5万のシャンパンでって言われてもタックスが 30% ついたら1万5000円つくんで6万5000円のお支払いです。そうです。はい、ですので小計の値段と総売りの値段っていうのは違います。はい、はい、じゃあ次です。締め日バッチバチですよ、はい、バッチバチですよ。その月の、はい、その月とかその年間の決まりますから、うん、ナンバーがね、はい、これホストさんからしたらすごいことなんです。まあ、女の子からしたらねちょっと関係ないかもしれないですけども、うん、やっぱ看板に乗ったりとか、うん、大きいグループだったらトラックに乗ったりとか、そうですね、来年のそういう雑誌とか、うん、そういうメディアとかにも全然関係してくるし、うん、その人の夢を応援することにもなりますからね、うん、また賞金も変わるんですよ、実は。うん、大きなところで言うと。なるほど。賞金も変わってきたり、給料もやっぱり変わるんで。確かに、時間とかも変わりますからね、うん、出勤時間とか。ってことを考えたら、やっぱりこう、締め日のね、ランキング争いっていうのは。いや、ほんと、締め日でまくし立てられるみたいな、うん、ありますから。もう、言うたら、お客さんもピリピリしてるし、ホストもピリピリしてる可能性あるんで。何が起きるかわからない。うん、大逆転もありますからね。あります、あります。うん、面白いですよ、締め日は。で、次、役職。はい。僕ね、これ自分の方の YouTube チャンネルがあるんですけど、はい、あのそこの YouTube チャンネルで上げてるんですけど、ホストの役職意味わからんすぎ問題。いや、わかります、わかります。CP とホスト長となんかリーダーと、あのすごい寮長ってありますよね。あ、いや、寮の話は関係ないよみたいな。すごいですよ、なんちゃらかんちゃらプレイヤー、エグゼクティブプレイヤー、ロイヤルプレイヤー、ロイヤル、スーパーなんか、よくわかんない。大体のお店絶対あるのが幹部補佐。そうですね、リーダー、幹部補佐、うんうん、その辺はあります。副主任、主任、店長、代表、相談役、うん、アドバイザーとかね。もうなんせそれ店によってちゃうんで全然違う、はい、あの誰がいないかわかりません。代表より意外となんかアドバイザーがいなかったりとか、プロデューサーの方がいいなかったりとか、いろいろ大物よくわかんない。同業ってね、ホストさんがよく言うんですよ。同業行ってくるわとか、はいはい、同業来たからとか言うんですけど、同業ってどういう意味なのかっていうと、ホストさんが言うホストクラブの方が来店してくれたとか、バーとかです、バーとか、そういう夜業界の同じ職種的な感じの人のお店に飲みに行くとか、はい、飲みに来てもらったと、同業付き合いっていうのが大体そうです、ね、そうですね。で、これっていうのは言っていいのか分かんないですけど、同業って基本的に同業料金っていうのがあるんですよね。あ、そうですね、うん、真ん中シャンパン入れて5万とか、うんうん、同業とかで来ると指名だけど、もしねじゃないし、うん、なんかその女の子からしたらあれなんですけど、めちゃくちゃ飲まされます。あの同業はね、でも楽しいんですよ。でも楽しいんですよ、うん、だからすごい有名なホストさんとかがバースデーをするときって、うん、普通デイズって1日目同業デーみたいな、2日目を様の日みたいにしたりするので、うん、だから同業付き合い多い方は多いいらっしゃいますね。そうですね、私も同業みたいな感じの方はちょいちょいいますね。やっぱりバー来てくれるんで。そうですね、あのブッブブランドっていうバーで、ぜひ歌舞伎町に来た際に行ってください。で、キープボトル、はい、キープボトルあります。これ焼酎が多いですかね。そうですね、やっぱ、うん、なんていうんですかね、まあ、梅酒とか、うん、ジャパンとか、うん、金宮、タンタカタンとか、そういった、うん、狂月とか、そういったボトルをキープするんですけど、やっぱこう、うん、タグ、ネックって言って、はいはいはい、ボトルネックね、自分の、なんていうんですか、名前とか、はいはい、箱の名前書いて、うん、保管するっていうんですね。そうですね、キープだから期限はありますよ、3ヶ月とか。そうですね、行かなくなってしまったら、うん、やっぱりそれは早いとか1ヶ月ですね、それちょっとキープして、また次来た時それ飲むっていう。そうですね、そうすると最初に入れとけば次の値段は安いですから、うん、そうですね、そういったメリットもありますね、うん、ちょっと確信に迫っていっていいですか。はい、打却めっちゃいきなりブーイン、はいはい、もうそのジェットコースターの上から下にガン。皆さんお気をつけください。打却はそのさじ加減なんですけどね、そのさじ、まあ、例えば、はい、担当さんがすごく好きな子がいて、はい、担当の前では天大好きなのくん、担当さんいなくなりました、シールプレス、あ、そうだね、あれつまんな、いいよ、つかなくて、ちょっとね、あ、担当しか興味ない、そうそうそう、とか多分ね、初回であったんですよ、僕、初回を接客してて、他のコーラはめっちゃ楽しそうに、多分無理やり連れてこられたんでしょうけど、
お前何しに来てんって言いたがるような、もうずっと終始初回でこれかいみたいな。マジかよみたいな。たまにいますね。例えばですけれども、まあ、こんなのも飲めないの。今日月、はい、ストレート、はい、飲めよ。バン、うんうん、これはちょっと痛いですね。自分のストレス発散をこうさせるのは、ちょっと痛いかなと思いますね。他のお客様に迷惑かかること。まあそうですね。例えば大声でわちゃーって、反物とかこうビャーってやって、他になんかこう散らべちゃうとか、もう泥酔しきってしまうとか。目の前でリスク始めるとか。ちょっとやばいじゃないですか。まあそういった、うん、なんていうんですかね、難しいですけど、うん、まあ、どうしてこれをちょっと気使った、まあお金もちろん使ってるから女の子が一番なのか分かるんですけども、うんうん、気使った方がいいなって思うとか気使った方がいいですね。あとやっぱりそのやっぱね、好きな人が同じっていうのは分かるんですけど、うん、やっぱこうバチバチかぶりとやるのはどうかなって思っちゃいますね。綺麗、うんね、にっていうのも難しいんですけど、言いたいことあるよ、うん、それはしょうがない、うん、いろんなルールにのっとってやってください。そうです、もう Twitter の裏からつぶやこう、うん、次、最後、はい、〇〇営業、これはどっからどこまで、ね、ともえとか、これね、僕ね、思うんですけど、これはお客さんが勝手に作ったもんだと僕思ってるんですよ。なるほどなるほど。だってホスト側っていちいちそんな気にしてないです。ああ、じゃあ例えばです、本営だっつって、この子が本格の彼女だとか偽物の彼女だとか、まあその本人は分かるけど、それ以外の誰かって分かんないわけじゃないですか。でアイドル営業って言うけど、歌歌ってるわけでもないし踊ってるわけでもないし、だから難しいと思うんですよ。女の子が作った説ありますね、うん、やっぱり僕の中ではそうかなと。それを追求しようとする方いらっしゃるんですよ。私は色カノなの、本営なの、何々のみたいな、あのその追求は絶対無駄ですか。なぜならその彼のここにしかないから。でもそんなおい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 、今度な、今度なということなんで、何々営業っていうのはいろいろありますよっていう感じですね。はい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 、あります。まず初回ホストを検索するのはスターガイズを見てください。スターガイズで検索して、そこから都道府県別ですね、うん、日本全国ホストクラブ載ってるんで、あとね、お店のこの ID とか載ってるんですよね、うん、そう、その子に LINE してみて、お店行きたいんですけどどういう感じですかって聞いてみるのもありかな、うん、そんな聞いて、そんな冷たく対応するような人はいません。イベントとか忙しかったらちょっと今日ごめんなさいって言われるかもしれないんですけど、うん、もちろんあと身分証をね忘れずに、はい、顔つきの身分証明書、はい、保険証またはキャッシュにカード2枚、うん、保険証1枚とキャッシュカード2、3枚と、うん、もう1個名前が分かるもの、今後そうですね、皆さんのお声を拾って、それをちょっと研究していこうかなと思います。そうですね、まあ、やっぱコメント欄とか、はい、YouTube、あの Twitter とかインスタも立ち上げるんで、はい、もしよかったら見てください。ぜひよろしくお願いいたします。お願いします。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。